辻希美、芸能界デビューの長女、ノアへの温かい声に感謝&母心も明かす。ここからはノアの頑張り、魅力、11月28日、辻希美がブログを更新。26日に17歳の誕生日を迎え、インスタグラム開設や芸能事務所への所属を報告した長女、ノアについて綴った。辻は 11.26 というタイトルで更新した自身のブログにて、ノアの誕生日から色々バタバタしてしまい数日経ってしまいましたがノアの17歳のバースデーケーキはノアのキャラクターとキティちゃんとスイーツなトリプルコラボケーキをオーダーしましたと、ノアのためにオーダーしたという豪華なバースデーケーキの写真を公開した。写真、17歳を迎えた長女、ノアのためにオーダーしたケーキの写真も公開。さらに、ノアの誕生日の新たなスタートまでの期間、仕事と育児、家事にプラスしていろいろな話し合いや書類のやり取りやらもういろいろ考えることがたくさんで誕生日を無事に終えちょい時が抜けたのか、体調を崩してしまい、ちょっとみんなに甘えてダウンしています。と、体調を崩してしまっていると報告。その上で、ただ、皆様き空の新たなスタートにたくさんの温かいコメントをいただき本当に感謝しています。ここからはノアの頑張り、魅力だと思います。温かく見守っていただけると嬉しいですと芸能界デビューしたノアへの思いも綴ると、ケーキの前で笑顔を見せたノアの写真とともに誕生日当日のことはまたゆっくりアップさせていただけたらと思っています。皆様本当にありがとうございます涙、と締めくくった。モーニング娘。の人気メンバーとして活躍した辻は、2007年に杉浦太陽と結婚。現在は17歳の長女、13歳の長男、11歳の次男、5歳の三男という4児の母として、子育てと仕事を両立しながら積極的に情報を発信している。画像出典、辻希美オフィシャルブログより。